こちらはロックフェラープラザの56階なんですね。これから何年かぶりにデビッド・ロックフェラーさんにお会いいたします。この方はアメリカの政財界の中でも影の人としての力を大変持たれた方なんです。でもそのお人柄というか、そういった意味でいろいろな方からお話を伺っても、大変にこの方に対する評価は高いんですね。彼のそうした人柄、あるいは人を見抜くのにどんな価値観を持っていらっしゃるのか、その人生観、とても順調に来ているみたいな、その彼の人生の中にどういう思いで暮らしていられるのか、いろいろ今日は伺ってみたいと思っております。今朝は運動をやっていましてね。またそうですか。何をやっていらっしゃるんですか。いわゆる心臓の健康保持のためのもので、運動をやることで脈拍の動きを活発にするんですよ。トレーニングパンツを履いて、足踏み車を回してローリングやウェイトトレーニングをやります。そうですか。毎日おやりになるんですか。そうですね、1週間に 3,4 回といったわけでしょう。それでお肌の色がピンク色になってるんですね。汗が出てるんじゃないかと思います。画面に映るでしょうか。構いませんか。はい、10年前にお目にかかりましたが、お変わりになりませんね。大変お若くて健康的でいらっしゃいます。アメリカには一定の年齢に達すると引退しなければならないといったシステムがあるんですか。そう、少なくとも退職年齢を決めている企業が多いです。65が一般的なようです。私は1年半前に65になっていますから。そうですか。日本では70歳や80歳の人たちがまだ現役なんです。退職するといっても何もしなくなるというわけではなく、一つの役職を退くということですからね。今一番興味を感じていらっしゃる活動の分野は何ですか。これまで非常に多くのことをなさり、さまざまな業績を残していらっしゃいますが、三者会議、国際関係審議会、国際的につながりのあることなど、以前からやっていたいろいろな活動を続けています。ただ引退後最も時間を割いているのがロックフェラー家の問題です。私には兄弟が6人おりましたが、今残っているのは2人だけです。だから前より責任が重いわけです。それでロックフェラー家の事務所で仕事をしているわけです。ロックフェラーセンターの会頭になったばかりですが、このセンターはマンハッタンの中心にあり、ビルが集まっているというだけではなく、全国にある企業にさまざまな形で関与しています。その他70年代半ばに深刻な財政危機に陥ったニューヨーク市の援助も考えたいと思います。事態は好転しつつあるというものの、まだまだやることがたくさんありますからね。それでニューヨーク市連合という組織の理事長をしています。これは全ニューヨーク市にある事業体のすべてを一種の傘の下にひとまとめにしようという組織です。そうすれば市にとっても重要な問題に対して事業体は統一意見を示すことができるわけで、影響力を強められますからね。まあ、コッチ市長はなんてラッキーなんでしょうね。そうですね、密接に協力し合っていますよ。これは非常に効果的だと思います。若い人たちの雇用、安全性、大量輸送、収入ランクが中位に位置する人々の住宅問題など主要な問題を選び出し、これら特定の問題を処理する専門委員会を作りました。我々は事業組織ではありますが、こういったことは市民すべてに関心のある問題なので、労働者や政府の協力を取り付けることができました。これは市にとって大変興味深い、大変重要なことだと思うのです。というのはニューヨークは並外れて活動的な胸躍るような場所で、私は大好きなんですが、事実上こういう問題があり、時々悪い評判が立ちます。
ニューヨーク市の本当の素晴らしさや様々なものに対する機会を損なっていると思います。もし我々がこういう問題を片付けてしまえたら大変いいんですが、国連がある土地もかつてはロックフェラー家の所有でしたよね。国連が世界本部を物色している時、兄のネルソンが国連事務副総長のトリング・レイ氏や他の人々と話をして本部を合衆国に置くことに決めたものの、ニューヨークに適当な場所が見つからず、フィラデルフィアやその他の場所を考えていることを知ったんです。フィラデルフィアなども大変いいけれど、ニューヨークにあるようなあの国際的な雰囲気に乏しいわけです。ウィリアム・ザッケンドルフという名の切れ者の不動産業者がおりまして、マンハッタンのイーストリバー沿いの土地を買っていた人が、もし私の父が買い入れてそれを国連に使わせるのなら自分の土地を元の値段で譲ろうと言ったんです。それで約24時間後には兄から父へと話が伝わり、父はその土地を800万ドルで購入することに同意しました。父は議会にこれを税金免除の贈り物として承認させ、国連にプレゼントしたんです。これで国連本部はニューヨークに置かれることになったというわけです。なるほど、素晴らしいお話ですね。時々はトラブルが起こるにしても、まあ、どんな大都市にもほとんどあらゆることに関して賛成したり反対したりする活動家が常にいるわけですから、だからぴったりの場所だと思うんです。ニューヨークに国連本部が落ち着いて私は本当に嬉しく思っています。国連本部がニューヨークにあるということで、何年も前に私はニューヨークにはるばる勉強しにやってきたんですよ。インターナショナルハウスは私の父が何年も前ニューヨーク市にやってくる外国人学生のために建てたものです。ああ、そうなんですか。リバーサイドの近くでしたよね。確かにありました。そうです。そうでしたか。ずっと以前、第一次世界大戦直後アメリカに来る外国人学生には行く場所がなかったんですね。受け入れ体制がまだまだ十分に整っていなかったというわけです。それで父が外国人学生の住むセンターをコロンビア大学のすぐそばのリバーサイドに建てたんです。あなたがここを訪問なさったんじゃないかと思ったんですが。行きました。東京にあるインターナショナルハウスも確かロックフェラー家が建てられたんでしたね。東京に建てたのは兄弟のジョンです。中は少々違っていて、住まい用ではなく会議用のスペースを、もっと取ってあります。何回も言っていますが、いいところです。ロックフェラー家は日本に特別の関心を持っていらっしゃると思うんですが、ジャパンソサエティなどあなたのご家族も。兄弟のジョンは日本との平和条約締結の際のジョン・フォスター・ダルズ氏の代表団の一員でした。ジョンは特に文化的な面の処理にあたり、それ以降日本に興味を抱きました。ジョンは実に優れた人間でした。大戦以降、ジャパンソサエティ復活を中心になって進め、長年にわたって代表及び会頭を務めました。実際亡くなるまでずっとです。10年前お目にかかりました。やっぱりこの建物のこの場所でしたわ。戦争の後全てをなくしてしまったけれど、日本人は非常に礼儀正しいし、伝統ある文化は実に素晴らしいとおっしゃいました。それではそれが日本に興味を持たれるきっかけだったんですね。ジョンは正しかったと思います。アメリカと日本の文化はかけ離れています。それに言葉も違っているために、両国の人々は相手を理解しなかったんです。互いの文化を理解しない限り、経済や政治の歩調を合わせることは無理というのがジョンの考えでした。彼は正しかったと思います。
だからジョンは学生交換、文化的な面での展覧会の交換、その他これに類することを推進するものであればどんな活動でも応援しました。ジョンの長男のジェイ・ロックフェラーなど、まだハーバードの学生当時、日本に行って3年間学生として過ごしています。彼にもお会いしました。ジェイは今ウェストバージニアの知事です。最も貧しい地域を選ばれたんですよね、開発を進めようと。そうです、ジェイにとって大きな意味のあることだったと思います。日本にいる間、日本を実によく学びました。おそらくウェストバージニアの歴代の知事の中で日本を話したことのあるのはジェイ一人でしょうね。あの方は車も持たず、エアコンディショナーも使わず、畳敷きの家に住んで、全く日本人学生と同じような生活をしていらっしゃいましたね。ジェイはノッポで6フィート5インチぐらいあると思います。大抵の日本人学生よりずっと高いんですよ。だから彼に合う寸法のベッドを探すのは大変だったと思いますね。特別製の布団がいるでしょうね。あのロックフェラー家の皆さんの態度は本当にご立派ですね。大変伝統的ではあるけれども、国家間のコミュニケーションギャップを埋める努力をなさっていらっしゃる。そしてあなたもそうしていらっしゃいますね。私たちは全員世界という家族の一員だと信じてるんだと思いますよ。世界平和を達成し維持したいのなら、互いを知り互いを理解することが極めて大切ではないでしょうか。わかりますか？いいですか？机が5つあります。机が5つあります。はい、ね、時計を買いました。イタリア語もわかりますか？イタリア語はわかりました。スペイン語がわかりますか？スペイン語もわかりました。何語がわかりますか？英語と、日本語とフランス語がわかります。はいはい。ロックフェラー家のような姿勢や行為は、本当の国際平和を達成する上で、世界で今後ますます必要になっていくでしょうね。今度の三者会談で何を達成し、もしくは推進したいとお思いですか？三者委員会は9年前、北アメリカ、日本、西ヨーロッパのグループが始めたものです。政府の仕事をしていた人、後に政府の職に就いた人々はいても、皆一市民としての立場で加わったのです。そのグループはこう考えたのです。今日、世界では実に多くのことが起こっており、注意深く見守る必要がある。そして各国の政府は日ごとに危機にさらされている。だからもし情報に通じて、しかも健全な精神を持った市民が主要な問題を認識し、資質のある人に論文を書かせ、それらを議論することにすれば大いに役立つだろうと。私たちがやっているのはこういうことなんです。一年に一度本会議に出席し、作成された論文およびその時点で重要であり、今後も重要であろうと思われる問題について議論を交わします。論文は念入りに準備されます。一つ、むしろユニークな特徴は、各論文の執筆者は3つの地域のそれぞれから選ばれているということでしょう。そのため、通常の場合よりより広い視野で物事を見られるわけです。私たちが重要だと感じたもう一つの特徴は、我々特に合衆国とヨーロッパのものが次のように感じていたということでしょう。すなわち第二次大戦後、日本は経済上世界で非常に重要な力となったけれども、
社会的政治的な観点から言うと経済力の伸びの速さに国際社会との調和が追いついていないと。三者委員会は多分ヨーロッパと合衆国が強力に意思を反映できる最初の組織の一つではないかと思います。そして日本は三者会談の創立メンバーであり、創立の時から対等のパートナーでした。これは有意義なことだったと思います。というのはある意味でこれは日本人に自信を与えたと思うんです。日本人が経済的にではなく他の多くの面でも完全に同じ程度にあると感じる自信をね。おそらく多くの日本人は最初はためらいがちだったでしょう。彼らのすべてが上手な英語を話せるわけではないんですから、私たちの多くは日本語を話せなかったと思います。だからコミュニケーションを図るのはちょっとばかり大変でした。しかし9年間の間に日本人参加者は議論するのにもだんだん居心地よく気楽な様子になっていったんですが、これは見ていて大変面白かったです。それに参加した日本人は優れた人たちで、議論も素晴らしいものでした。いわば日本をあらゆる点で工業国のメンバー、そして対等なメンバーに仕立てたわけで、これは我々のやったことの重要な側面だったと思います。三者会談だけでなく国際的な分野であなたは適材を見つけたり選んだりしていらっしゃるような気がするんですが、そう、例えばキッシンジャーはニクソンのためにあなたが選んで紹介なさったと聞いていますが、そうではないんですか？彼のことは何年も前から知っていました。キッシンジャー氏は私の兄弟のネルソンが大統領候補だった期間中、弟の外交政策顧問でした。ニクソン氏にキッシンジャー氏を選ぶよう説得する上で最も影響力のあったのは本当のところ多分ネルソンだったんでしょう。予備選挙中、彼とニクソンは事実上ライバル同士だったんですが、ええ、非常に珍しいことですね。選挙中、キッシンジャー氏はネルソンに的確な助言を与えていました。そしてその後彼はニクソン大統領に国家安全保障担当大統領補佐官に任命されたというわけです。大変興味深いお話ですね。あなたの人生で困難など全くなかったと一般の人たちはおそらく考えると思います。これまでの人生で大きな困難にぶつかったことがおありかと思いますが、いかがですか？富に恵まれない人はお金さえ十分にあれば自分たちの問題は全て解決するのにと思いがちです。お金を持っていることは役には立たないとは言いません。でもお金は所有者が正しい判断力を持ち健康に恵まれ賢明な使い方を知っている場合にのみ有用なのです。使い方を誤ればお金は人を大変不幸にしてしまいます。堕落してしまうんですね。そうです。お金は実に素早く人間をダメにしてしまいます。その通りです。また馬鹿げた愚かな生活を送っている人々は大抵非常に不幸です。この点でも賢明な良心を持っている人々は大いに感謝すべきなのです。ただこういうことも本当です。有名であり裕福であることの不利益の一つは他人から先入観を持って眺められるということ、そして一般の人と同じに扱ってもらえないということです。媚びへつらわれるかもしれないし多くの非難を受けるかもしれない。普通の人と同じようには扱ってもらえないんです。これは甘んじて受け入れ乗り越えるほかない事柄の一つなんでしょうね。ロックフェラー家の次の世代のものはとりわけこれを苦労に感じているようです。自分たちの名声ゆえに他人と区別され
他の人々と同じなのだと感じえないことをね、彼らは困惑していますよ。でも私自身はいつも利益の方が不利益よりはるかに大きいと感じてきました。必要なのは人生をできる限り自然に生きることと、人生の良い側面を生かすこと、そして他人を受け入れることです。家族や親しい友人とのつながりが人生においておそらく最も重要なものだということを人は学ぶのだと思います。幸運にも仲の良い両親、兄弟、姉妹、そして妻子に恵まれているのなら、他のことはさしてどうということはないのです。人生の他の問題ははるかに簡単に解決できるのです。あなたが家族友人から信頼を得ているという気持ちを感じていれば、繰り返しになりますが、私は大変幸せだったと思っています。素晴らしい家族を持ち、何が起ころうと変わらないだろうと思う何人かの親しい友人に恵まれているからです。他の人に失望を感じることがあるし、他の人から攻撃を受けることもある。でもそんなことは大したことではありません。率直に言って、絶対的な権力を得た国の統治者にとって悲しいことの一つは、彼らが孤立しがちであるということ。そして人々は彼らが言ってほしいと思うことしか彼らに話さないということです。そうですね、周りにいるのはイエスマンばかりということですね。そう、その結果彼らには物の釣り合いがわからなくなり、世間との接点を失ってしまう。社長であろうと父親であろうと、誰にとっても何が正しくて何が悪いのか率直に言ってくれる人がいるのは大切なことですね。全くです。その反面、権力ある地位に就いた時、自分自身のやり方で物事を進めたいというのが人情であるということも本当なんです。だから権力を持てば持つほど、周りには自分の思い通りのことを言ってくれる人間を排したいという要求が強くなっていきます。大変危険なことですよ。権力や富を持つことがいつも良いことであるとは限らないということですね。多くの危険をはらんでいますね。